おはようございます。おはようございます。今日はこういうタイトルで発表します。またお前かって言われそうですけど、また遠藤と申します。最初にまずアナウンス。昨日もあったんですけれども、クックパッドのブースで、今年は Ruby のパズルをやってます。これね、ちょっと一瞬 URL 見にくいかもしれないけど、URL で、この URL 開いてもらうと、初日のキーノートにあった、Ruby on Wasm を使って、ブラウザの上で Ruby が動くと。その Ruby にちょっとなんかいろいろクイズが、仕込まれているので、ぜひ解いてみてください。3問解いたら、クックパッドの、ブースに行って、その解いた画面を見せると、キッチンクロスを商品として、贈呈していますので、ぜひ挑戦してください。今から、この URL じゃない、QR コードで取れるので、取って、ぜひ、この発表聞かなくてもいいんで、解いてて、3問解いたら、ブースに行ってください。よろしくお願いします。一応、しばらく出しておきつつ、そんな感じで自己紹介します。遠藤と言います。クックパッドで、フルタイム Ruby コミッターとして働かせてもらっています。笹田さんと一緒にね、やっております。これまでの、主な Ruby への貢献としては、キーワード奇数を設計して実装して、きたのが、一番でかいかなと思ってます。それから、カバレッジ測定ライブラリっていうのを、作っております。で、最近の Ruby 会議ではタイププロっていう、型解析器を、作っているのを、何年か、話させてもらっているんですけれども、最近も、までちゃんとやっていて、今年は特にですね、そのタイププロフを、すごい簡単なプロジェクトではあるんですけど、一部のプロジェクトで使ってみて、課題を見つけるとか、微妙な改善をするとかっていうのをちょっとやっています。ドッグフーディングしています。なんですけど、たまには Ruby 会議で違う。他にもいろいろ Ruby に対してやっているので、今回は最近やった、エラーハイライトという仕事を、紹介したいと思います。皆さんもう大丈夫ですか？ QR コード消えちゃいますので。3、2、1。はい、いきます。エラーハイライトが、この話のトピックです。エラーハイライトは何かって言いますと、もうすでに Ruby 3.1 に入っている機能です。これ皆さんが、多分、すっごい何回も親の顔よりも見たかもしれない、Ruby のエラーのログですね。なんですけども、Ruby 3.1 から、こういうちょっと補助情報がついている。これがエラーハイライトです。見たらなんとなくわかりますよね。コードのここの部分で、このドットタイムっていうところで、このノーメソッドエラーが起きたんだというのを示すような、ちょっとした機能です。で、すでに、最初のところにテスト RB.1、コロン1って書いてある通り、行番号があるんだから別にこれなくても、死にはしないんですけれども、パッと使いやすいということで入れてます。で、でも行番号見ればいいんだから、ソースコード見ればわかるじゃんと思うかもしれないんですけれども、一応、ドニュージのストーリーとして語ったものを説明します。こんな風にですね、一行にメソッドベースが複数ある場合が特に、顕著かなと思います。JSON コロンアーティクルをルックアップして、その結果に対して、コロンオーサーシンボルを、ルックアップすると。で、このようなコードがあったときに、undefined メソッドの、ルックアップのやつが、エラーになったっていうのがあったときに、これは、JSON っていう変数がニルだったのか、それとも JSON アーティクルが引けて、それがニルを返してしまったのかっていうのが、これだけ見ても、エラーメッセージだけ見てもわかんないという問題がありました。で、Ruby 3.1 からは、このエラーメッセージがこういう風になっていると。これだったら、JSON がニルでアーティクルが引けなかったんだよっていうのがわかる。アーティクルの、鍵括弧のところでエラーが起きたというのがわかるようになっています。で、こっちになると、JSON アーティクルのところまでは、無事に実行できたんだけれども、その結果に対して大差を引こうとしたらエラーになりましたというのがわかるというような、話になっています。で、一応これが導入時のストーリーだったんですけども、実際に Ruby 3.1 がリリースされてみると、別に、そういう難しいケースじゃなくても、一行に一つしかメソッドベースがないような場合でも、意外と便利っていう声を、いただいています。多分ですね、こんな風に、エディターでその行を読み込む前にこのメッセージを見た時点で、これだったらG 数部って書いてるやつが、明らかに G サブの間違いだなっていうのがパッと見てわかるということで、どんな風に直せばいいかっていうのをこれ見ただけで当たりがついた状態でエディターに飛んで、しかも、コード断片見てるので、ここだっていうのもすぐにわかるっていう、行番号を追うまでもなく、パッと見つかるっていうところが、
すごい地味な話なんですけれども、開発者体験の向上につながっているのかなというふうに思っています。はい。というもので、すでに Ruby3.1 で入っているので、今回何を話をするんだっていう話なんですけれども、地味なんですけども、ちょっと、進化するというところがあります。一つ目はですね、今まではネームエラー、ノーメソッドエラーにしか、このエラー配列出てなかったんですけども、3.2 からは他の例外でも、出るようにします。まずはとりあえず、アーギュメントエラーとタイプエラーで試してみようかなというふうに思っています。こんなふうにですね、1プラス、ここが2って書いてるけど、変数の生み出し期間2とかでも同じように、ここが2になったよっていうのが出るようになる予定です。と、もう一つはですね、Rails のエラーページは、もうすでにコードスニペットまでは出てたんですけれども、こんな風に、fetch.json の結果のグリーティングを引こうとしたところでエラーが起きたんだよというのが、Rails のエラーページでも出るようになる予定です。で、はっきりしまうとこれだけなんですけれども、これらを、実現するのも、なんか簡単だと思うかもしれないんですけども、意外と難しかったので、これの裏側をちょっと苦労話として話してみたいと思っています。別に、知らなくても、この機能は使えるんで、この発表を絶対聞かなきゃいけないという感じでは正直ないんですけれども、せっかくなんで興味あったら聞いていただければなと思います。はい。ということで話の流れです。まずはですね、Ruby3.1 の時点でエラーハイライトがどのように実装されていたかっていうのを、お話しします。で、それからそこに残っていた課題と、それらをどのように解決していったかを話して、最後にまとめます。はい。で、Ruby3.1 の時点の、実装概要です。3段階に分かれていて、まずは Ruby のバイトコードに対して、コードレンジを記録していくということを、前処理としてします。で、その記録された情報をもとに、コード中のどこに線を引くべきかを決めるという処理をします。で、最後に、それをエラーメッセージとして表示するという3段階になっています。順に、説明していきます。まず一つ目、バイトコードの話なんですけど、そもそも Ruby のインタープリタがどんな風に実行しているかという話をすごく、ざっくり説明すると、これ Ruby のソースコードですね。foo っていうメソッドを呼んで、それに対して、引数1をとともに bar というメソッドを呼び出すというコードです。で、Ruby のインタープリタはこのソースコードをまずバイトコードに、変換します。インストラクションシーケンスって Ruby の用語では言うんですけど、今回バイトコードって言ってしまいます。こんな風に、foo を呼んで、スタックに1をプッシュして、今度は bar を呼ぶみたいな感じに、変換をします。でですね、その変換をするときについでに、カラム情報を保存するようにします。例えば、foo っていうのは、ソースコード中の、カラム0一番左端から、3文字分で 0.2 が、対応する位置であると。それをバイトコードに、この send っていう命令は 0.2 が元の、ソースコードであるという位置を記録しておきます。同様に、puts のところにも一応、これはカラム8番目の1文字だから 8.8 のようなレンジみたいなものを登録しておくと。で、最後のバーの呼び出しは、メソッド呼び出し全体なので、レシーバーの先頭の F の先頭、0カラム目から、カッコの終わりまで、カラム9までの 0.9 を記録するというふうになります。これね、記録する。はい。で、このふうに記録されたバイトコードを、実行していくことになります。で、例えばこのsend fooのところでノーメソッドエラーが起きたとしてみましょう。そうすると、この記録された、情報 0.2 っていうのをもとに、ソースコードのこの行はまた別に保存してるんですけども、この行の 0.2 のところが、この、問題を引き起こした場所だっていうのが特定できるという感じになります。プッツ以上は置いといて、センドバーの方で失敗したと、またします。この時には、0.9 っていうのが記録されているので、内部に実装したらこんな風に、メソッドビジの全体に線が引かれるということになります。ただですね、この実装はちょっとナイーブすぎて便利じゃないというのが問題です。なぜでしょうか。この例を考えてみると分かりやすいと思います。配列に対して、マップしてセレクトするという。なんだけど、セレクトのところがタイプをしてますね、これ。で、さっきの実装に基づいて内部に線を引くと、これ全体が線引かれてしまうんですね。アレイの先頭からブロックの最後のエンドまで。明らかにこれ嬉しくないですよね。セレクトのところが間違っているのは明らかなので、こんな線を引かれても嬉しくないということでですね、期待はこうであると。セレクトのところだけ線を引いてほしい。で、そのためにエラーハイライトはですね、単に位置情報を、
拾ってきてそこに線を引くんではなくて、その位置にある AST を、少し解析して、抽象構文儀を解析して、どこを、修正すべきというのを特定します。で、AST 解析だけじゃ実は足りなくて、今はすごいアドホックな正規表現も、併用して、この位置を特定するということをやっています。で、これ昨日の話にもちょっと関わるんですけど、今の AST って、抽象って、A はアブストラクト抽象なんですけど、細かい位置を残してないんですね。例えばこのドット、ピリオドのような情報が、ピリオドがどこにあるかという情報が、AST から抜け落ちている。なので、正規表現併用するしかないっていうのが現状です。で、昨日言ってたケビン・ニュートンっていうショピファイの人たちが、パーサーを作り返すっていう話を計画していて、それがうまくいったら、この状況は AST 解析だけでうまくいくかもしれない。次にケビン・ニュートンの話が、次のトークが関係あるかはあんまりわかんないんですけど、見ていただければと思います。はい。で、正規表現使うって言ったんですけど、結構大変です。なんでかっていうと、Ruby のメソッド呼び出し、すごいいろんなスタイルがあるんですね。例えばですね、こんな風に開業が入ることは普通にあり得ますよね。だったらこんな風に線を引かなきゃいけない。で、開業の位置は、ピリオドなどに入ることもある。で、今エラーハイライトでですね、線を引く箇所は1行に留めるっていう設計でやっているので、この場合、ピリオドの方は線を引かずに、メソッド名のところだけ線を引くようにします。他にはですね、あと、ボッチ演算子と言われるセーフナビゲーション、オペレーターとですね、アンパサンドドットとか、あと、セルフがないメソッド呼び出しも Ruby にはあります。さらに、演算子の、演算子もメソッド呼び出しになってますし、最初の方に見せた、ルックアップ、配列のルックアップとかも、メソッド呼び出しです。で、さらにちょっと面白いケースとしてこんな例もあります。これはですね、こういうふうに線が引かれていたら、これはですね、オブジェクト風っていうのが定義されてなかったよということを表現します。で、同じコードに対してここに線が引かれることもあります。プラスのところに線が引かれたら、オブジェクト風は何かニルとかを返したんだけども、ニルプラス1をしようとしてエラーになった。で、このように線が引かれることもあって、これは風が、整数をちゃんと返しました。で、整数プラス1ができました。なんだけれども、それを代入するときにライターメソッドが定義されてない。風イコールがないので、エラーが出た場合にこんな風に線を引きます。で、この辺ですね、自分が試行錯誤しながら、見つかった問題ごとに、ここに線引いたらいいんじゃないかなっていうのを、適当に、決めてきてるんですけども、まだ、正解があるわけじゃないんですね。これ、どこに引いたら分かりやすいかなっていうのを、僕の感覚で決めてやってるんですけれども、まだ、ひょっとしたら変なことが出るかもしれないです。これ、非直感的じゃないかなっていうのがあったら、提案していただければ、改善の余地があるかなと思っているので、よろしくお願いします。はい。という話で、あれですね。はい。で、あとはメッセージを表示する方法なんですけど、河川の行く位置が決まったら、あとはそれを表示するだけです。メッセージ表示するのは Did you mean っていう、別の、エラーを、拡張する、先人がいたので、それに合わせて、同じ方法でメッセージメソッドっていうのをオーバーライドする形でやっております。Ruby インタープリターはエラーメッセージを出すとき、この例外のメッセージメソッドでその返り値の文字列を表示するので、本来のメッセージに対して、1行のコードと、さらに、さっきの河川の行を足して表示するという、割と単純なやり方でやってました。Ruby 3.1 の時にやってます。で、この問題がですね、このやり方がですね、予想外にちょっと問題を引き起こしたというのが、今回の話のメインになっていきます。ということで、今のが Ruby 3.1 の時点のエラーハイライトの概要です。で、3.2 で、どのような問題があったのに対して3.2 でどのように解決していくかをここから話していきます。3つ問題が、ざっくり分けてありました。1つ目はですね、3.1 の時点では、ネームエラーとノーメソッドエラーしか拡張しませんでした。で、これがなぜかと言いますと、原理的にはですね、他の例外でも出せるんですけど、あえてこのように留めたという理由があります。ですね、エラーメッセージっていうのはいくつか使用用途があるんですね。インタープリターが失敗、例外で終わった時にそれをユーザーに見せるっていう、エラートレースっていうのもが一つ。で、これだけかと思ったら、エラーメッセージの他の使い方として、ユーザーがエラー処理をうまくできているかどうかっていうのを、自分のプログラムがエラー処理できている、エラー処理ができているかっていうのをテストするために使ったり、あとは、ログに出すためにももちろん使ったりします。で、エラーメッセージを拡張するというのは A のケースではすごくいいんですけども、B と C のケースでちょっと問題を起こすというのが、報告されていました。ちょっとこれを詳しく説明します。B の方ですね。RSpec の例なんですけど、こんなコード書いたことある人もいるんじゃないでしょうか。
なんかのコード断片を実行したら、フーバーというエラーメッセージで、エラーを起こすだろうというテストスペックですね、書いていると。世の中にこういうテストがすでにいっぱいあると。で、こういうテストがあるところに対してエラーメッセージを安易に書き換えてしまうと、このスペックが失敗しだすということになります。なので、ざっくり言えば、エラーメッセージを書き換えるというのは非互換であるということになってしまいます。なんでですね、ネームエラーについては、さすがにこれをテストしている人はあんまりいなかったと思われるんですね。なので、そこまで問題ないだろうということで入れました。あとさっきちょろっと言った通り、DDME という人が、別のジェムがすでにメッセージメソッドを拡張しているというのがあったので、こういうテストはあらかじめ、メッセージがちょっと変わることに、許容するように、変更されていた可能性もあるかなと思っています。なんですけども、他の、特にアーギュメントエラーとか普通にテストされて、そのやつを、むやみに変えると、この問題はもっとひどくなるだろうということで、3.1 の時点ではちょっとすぐに対応できないからということで見送っておりました。で、1の C、もう一つの方はログですね。結構みんな、普通のメッセージって1行だって思っている人も多いんじゃないかなと思います。それがエラーメッセージをとか DDME が、反応すると、メッセージメソッドを複数にしてしまうんですね。何が問題かっていうと、ログのフォーマットが壊れるっていう報告が、いくつかもらいました。こんな風にですね、1行でメッセージが出ると思っていたのに、エラーハイライトの情報が出たり、あとこっちで DDME も出てるんですけども、こうなると、ログっていうのは、1イベント1行だっていう期待があったんだけども、そうなってないということで、これは困るっていう報告をいくつかいただきました。これね、別にメッセージメソッドって1行の文字列を返すって決まってるわけじゃないので、エラーメッセージが必ずしも悪いかっていうとちょっとそう思ってないところもあるんですけど、実際こういう報告をする人は結構いました。あとですね、これちょっと、面白いというかニッチなんですけど、例外メソッドを、例外メッセージ、例外オブジェクトを、P で、デバッグしたときにも同じように複数行になってしまうんですね。これも普通 P って1行返すと思ってたのに複数行出るのはびっくりするっていう報告もあったりしました。はい。という感じです。で、Ruby 3.2 でどうしたかという話なんですけど、単純に、メッセージメソッドを拡張するのはやめようということにしました。メッセージメソッドはね、Ruby 2.7 とかの時のように、3.0 とかのように、1行のメソッドというかいじらないで、ユーザーが書いた、メッセージをそのまま出すようにしました。エラーハイライトとか DDME とか出さないと。代わりに、ディテールズメッセージという新しいメソッドを導入して、こっちの方で複数行を出すようにしました。で、インタープリターは、今まではメッセージメソッドを読んで、それをターミナルとかに吐くようにしてたんですけれども、3.2 からはディテールズメッセージを代わりに呼ぶようになったので、テストとかログとかは、昔の通りメッセージを使い続けることができて、でも、インタープリターが失敗したときにはディテールのメッセージが、使われて、エラーハイライトの情報が出るようになります。でですね、これで、残念ながら終わりではなくて、インタープリターはディテールのメッセージを使うようにしたんですけども、それこそ Rails とか、いろんなフレームワークは、メッセージメソッドをまだ使い続けていると思います。で、そのままだと、エラーハイライトとか DDME とかの情報が出なくなっちゃうっていう問題があるので、フレームワークの方には、一番簡単な対応としてはディテールのメッセージを使うように、対応してもらうという必要があります。なのでですね、もし自分が使っているフレームワークが、エラーハイライトとか DDME に出るはずなのになんか出てないなって思ったら、フレームワークの作者に連絡するとか、プレリクエストを送るとかやっていただけたらいいかなと思っています。ラックについてはですね、僕が、プレリクエストを送って、すでにマージしてもらってるんですけども、こんな風に、対応すればいいんだよという、比較的わかりやすい例になってるかなと思うので、それを思ったらこれを思い出して、このプレリクエストを参照していただければと思います。で、ちなみに、このディテールメッセージを導入するチケットの中で、セントリーとデータドックは、この変更、ディテールメッセージを使うようにするっていう変更を、約束してくれました。逆に言うと、彼らの現地があったからこそ、このディテールメッセージを導入するっていうことが、できたという感じになっています。昨日発表があった、どっちも昨日ですね、スタンローとイボ・アンジョー、人たちが、それぞれ言ってくれました。スタンローはショピファイに転職しちゃったんで、本当に大丈夫かなっていう危うがあるんですけど、その時は言ってくれました。はい。ということで、長い道のりだったんですけど、これでようやく Ruby 3.2 は、アーギュメントエラーとタイプエラーについてもエラーハイライトを出せるようになりました。このように、互換性やエコシステムに配慮しながら、改善するというのはなかなか大変なことなのかなというのが伝わってるなと思います。時間がちょっとやばいですね。二つ目の問題。ですね、線を引くところが間違うという例です。例えばこんな風に G 数部ってまたなってますね。
これに対して、どんなエラー入るとか 3.1 で出るかというと、こんな風になります。なんかわけわかんないところに線引かれているのがね、わかるかなと思います。これがね、何が起きてるかってわかりますかね。よく見るとですね、よく見なくてもですね、元のコードはバックスラッシュが8つなのに、エラーハイライトの出力では、16個になってるんですね。明らかに変なことが起きていると。で、これ、エラーハイライトだけじゃなくてね、本来のエラーメッセージのところも16個になっているので、これはなんかおかしいと。で、これなぜかっていうとですね、Ruby の、エラーを表示するロジックのところで、メッセージをエスケープするという処理が、もともと入っていたからになります。バックスラッシュがあったらそれをバックスラッシュ2つに、増やしちゃうんですね。なので、河川の位置もずれるし、他のメッセージのところもちょっとおかしくなっちゃうということが起きておりました。で、これを解決するのは簡単なんです。そのエスケープやめれば OK。で、すっごい簡単な解決ですよね。なんですけれども、これを実現するまでに1ヶ月以上かかってます。なんでかわかりますかね。これはすごい、難しい背景があるんですけど、そもそもなぜエスケープしていたかという話になります。セキュリティの配慮のためだったんですね。ですね、この話をするとやや長いんです。駆け足でいきますけど、ターミナルの、エスケープシーケンスで、なんかちょっと攻撃をすることができるという報告があるんですね。この2002年かな、結構古い、記事に、ありまして、これを根拠にエスケープするというのがありました。どういう話かって言いますと、いくつかのターミナルでは、すごい危険なエスケープシーケンスを対応していると。例えば、ファイルを作るとか、まるでユーザーが入力したかのように、ターミナルにインプットを与えることができるとか、そういうエスケープシーケンスがあるっていう報告です。なので、むやみにですね、ユーザーの入力をターミナルに吐き出すとファイルが作れたり、ユーザーが入力したかのように、ことを攻撃ができてしまうという話です。で、これを無効化するために、Ruby の例外メッセージはエスケープしているという背景がありました。ただですね、これちょっと変な話で、別にこれができるのってエラーメッセージだけじゃないんですね。普通にプリントするときも、むやみに信頼できないユーザーからの入力をプリントとかするだけで、同じ問題はあります。なので、これ本当にやるんだったら普通のプリントでもエスケープするべきですし、あと、実運用されているアプリケーションがですね、現実的にターミナルで動いているというのはなかなか考えにくい状況ではないかなとも思います。なので、このエスケープをするっていう判断はやや微妙なんじゃないかなというのを、問題提起しました。なんですけども、セキュリティ対策っていうのはなかなかやっぱ簡単に外すことができないんですよね。で、あと、その根拠をちょっと調べるのに1ヶ月かかったという感じです。まず、問題を指摘する、記事がだいぶ古いっていう話と、その記事の中でもですね、この問題本来は、ターミナルエミュレーター側で対応するべきであると、個々のアプリケーションで対応する問題ではないというのが、記事自身にも書かれていると。で、現在の状況を調べてみたんですね。すると、この記事が、まずいと言っているエミュレーターの人たちは、ターミナルエミュレーターの人たちは、みんなその危ないとされた機能をデフォルトでオフにするっていうふうになってました。で、あと、最近よく使われているそうな、GNOME ターミナルとか Windows ターミナルとか iTerm2 とかを調べてみたんですけど、この危険な機能はサポートされてないし、特に GNOME ターミナルに至っては、さっきの記事をソースコードのコメント中で参照していて、この機能は危険なので、あえて実装しませんということが明記されていたりしたということで、もうこの問題は、やっぱりターミナルエミュレーター側で対応するべき問題だっていうので、もうコンセンサスがあるということが分かりました。っていうのが、分かったよという報告をして、議論した上で、じゃあ、もう止めてもいいかっていうことに、合意できたという感じです。ということで、やめることができたので、Ruby 3.1 では、普通にね、エスケープの数が増えたりせずに、表示できる予定になります。はい。で、プロブレムには終わり。最後ですね。エコシステムのサポートです。これが 3.1 というか、この間、ラックの 3.0 のベータか何かが出たと思うんですけども、それより前、ラックバージョン2の時とか、こんな風に出てます。明らかにおかしいですよね。エラーハイライトの意味が全くないし、DDB もなんか変なところに出てるし、なんか、これじゃあ、なかなか辛いなというのがわかります。っていうことで、ターミナルについては、ちゃんとできてるんですけれども、エコシステムがまだ対応できてないという背景がありました。で、これについてどうすればいいかというと、もう、これは Ruby 側の問題ではないです。各、フレームワークにパッチを書いていくしかない。ということで、とりあえずラックについては、プルリクエストを送って、これもすでにマージされているので、多分ラック3以降とかでは治るんじゃないかなと思っています。こんな風にですね、単純ですね、プレを使ってやれば、言った通りの
表示にはなるという感じです。で、ラックだけじゃないですね。フレームワークいっぱいある。まあ、例えば Rails があると。まあ、特に Rails はね、なんか、作り込まれた、ちょっと凝ったエラーページを持っていたので、さっきのような単純な対応ではダメです。もともとコードスニペットも出てるし、DDB も別出しに、マークアップされて出てるのがわかります。ということで、一方でですね、エラーハイライト Ruby 3.1 のエラーハイライトは、エクセプションメッセージを、書き換えるというやり方でしか、エラーの位置を示してなかったので、これに対応させるためにはですね、エラーメッセージの結果をパースして、どこに線を引くべきか特定するみたいなやり方しかない、ちょっと残念な状況でした。で、まあ、さすがにそれはあんまりだろうということでですね、エラーハイライト側で API ちゃんと用意して、ちょっと、詳細言わない、省略しますけども、エラー、例外オブジェクトから、どこに線引くといいよっていう情報を取れるときには取れるっていうような感じの API をエラーハイライト側に用意しました。でね、Ruby 3.1 に、標準添付されているエラーハイライトだとこの API はまだないんですけども、最近リリースした 0.4.0 っていうバージョンだとこの API が使えるようになっています。なので、まあ、エラーハイライト 0.4.0 っていうのを自分ファイルに書くか、もしくは Ruby 3.2 を待てば、この API が利用可能になります。で、この、新しい API を使って、Rails のエラーページに、最初の方に見せたような、下線を引くっていう機能をプルリクエストを送って、まあ、数日レビューを受けて、これももうマージされているので、まあ、次の Rails のリリース版では、こんな風に線が出るんじゃないかなと思います。いや、めでたしっていう感じですね。はい。ということで、まとめになります。Ruby 3.2 のエラーハイライトの新機能としては、最初に述べた通り、ネームエラーとノーメソッドエラー以外の本当はまあ多分全部のエラー、種類の、エラーに対してできるんですけども、ちょっと慎重にいこうかなと思っていて、まずはアーギュメントエラーとタイプエラーで様子見てみようかなというふうに思っております。あとは Rails 対応ですね。こんなふうに、Rails で、どこで問題が起きたかというのがわかるようになりました。まあ結果的にはこれだけなんですけれども、これら実現するまでに、Ruby インタープリタ側で、結構手を入れる必要があるとか、API を整理する必要があって、まあ大変でしたっていう話です。まあやっぱ Ruby ぐらいの大規模なエコシステムになってくるとですね、まあ、このぐらいすぐできるんじゃないのと思うようなことでも意外な影響があって、まあなかなか、一個変えるというのが大変なんだなというのを、感じてもらえたらいいかなと思います。はい。最後、謝辞です。まあ、偉そうに語ってますけど、エラーハイライトは、自分が無から作ったわけじゃなくて、金子さんという別の Ruby コミッターの人が、初期のプロタイプを作ってくれています。それを引き取って、作っていったっていうような感じになってます。で、この、話の中で、問題とされた話の半分ぐらいは、サミュエルというまたこれも別の Ruby コミッターが、いろいろ試して発見して報告してくれたものになっています。で、まあ、その、発見をもとに、どうしようって話を、いろいろして、結局ディテールメッセージっていう新しい API を導入しようということになったんですけど、まあ、その議論に参加してくれた人たちも、あと、プレリクエストを送ってレビューしたり、マージしてくれた人たちも、あと、まあ、開発者会議でね、2、3回ぐらいはこの話をしてますので、まあ、議論に付き合ってくれた皆さんに感謝したいと思います。はい。ということで終わりになります。どうもありがとうございました。